線、ドアが閉まります。ご注意ください。今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は地下鉄副都心線、東急東横線、みなとみらい線直通 F ライナー、急行、元町中華街行きです。川越まで各駅に停まります。川越から先は富士見野、市朝霞台、和光市の順に停まります。和光市から先地下鉄線内は急行、東急線、みなとみらい線内は特急です。次は東松山です。Thank you for using the Tokyo line. This is the Futoshi Subway line, the Tokyo Toyota line, the Minato-Mirai line direct to Futoshi, the headliner direct train line, Otomachi Chuka line. The next station is Higashi Matsuyama.急停車しました。ただいま緊急停止を知らせる無線を受信しております。安全確認終了後、運転を再開いたします。お急ぎのところ、ご迷惑、ご不便をおかけします。ご案内します。ただいま高坂東松山間におきまして線路内の講習の立ち入りがありました。安全確認を行っております。繰り返しご案内します。ただいま高坂東松山間におきまして講習が線路内に立ち入っているとの情報が入っております。安全確認終了後、運転を再開いたします。お急ぎのところ、ご迷惑、ご不便をおかけします。こんだけかられてね。そうめっちゃでもいいやつ。大丈夫だよ。小杉になっちゃうよね。特急だと。あ、急行か。特急乗り換えるのかな。特急の方が早いんだよ。乗り換えなら。えっともうね、こんなにちゃってんの。お釣りが来るよ。どんな時代
安全確認が終了したため運転を再開いたします。まもなく東松山です。